はい、どうも、カレーです。うちです。今回は、扉の君の、タイムアタックの対決をやっていきたいと思います。はい。で、前回同様で、網だくじやるんですけども、今回は属性だけの網だくじやっていこうかなと思います。なんでですか？種族でやるとひどい目に遭うからです。なるほど。そういうことでやっていきましょう。種族までやっちゃうとね、グダグダがもう丸見えなんで、はい、扉の君やからね、舐めていったらダメってことよ。君飛びね。ただ今回の属性ムーだけ入ってません。そりゃそうでしょ。まあまあ無属性いったらね、公平性がねないでしょ。そうそう、こっちが別の属性で相手が無属性やったらまあもう勝ちやなみたいになっちゃうから、そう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 、公平にね、属性パーティーで行こうかなと思い、無属性以外のパーティーで行こうかなと思っております。うむ。じゃあ今回はどっちから選ぶ？俺から選んでいい？いいよ。じゃああえて一番右に行こうかな。じゃあ俺は、いやもうこれね、じゃあ書いてある隣で、ここ、うん、オッケー、よっしゃ。じゃあこれでいきたいと思います。じゃあまずは俺から、ゴー、せーの、ポン、風。うわこれむず。まあいいや、風やったら任せてくれ。あでも強いパーティー持ってるやん、もうマジかよ。来い来い来い。じゃあ打ちいきます。はいよ、せーの、ほっ。おお、これはまた相対する、かあこれマジか、面白い戦いになりそうだな、これ面白いな。じゃあ、この属性でパーティーを組んで扉の君行きたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくです。じゃあはい、こういう組み合わせになりました。はい、フレンドがファティマしかいなかったです。くそー、小野寺小崎緑使いたかったのに、いなかった。はっはっは。くそ、全然出てきてくれへんかったからね。まあしゃあない、うん、じゃあこのパーティーでいきましょう。はい、いきます。もう俺だけ種族縛りになってるよな、完全に。確かに。な、いきます。じゃあ3日でスタートしますよ。はいよ、3、2、1、スタート。じゃあ行きましょう。久々に使うわ。ファティマのフレームパーティー久しぶりやな、なんか見るの。ファティマのさ、フレームさんなんかめったに出えへんかったのにさ、今日に限ってファティマしか出えへんっていうね。愛されてるやん。なんちゅう悲しい出来事だ。最近だってファティマのフレームさんとかいなくない？あ、俺はよくいるよ。あ、マジで？みんなファティマ使ってないんですよ最近。もうやっぱ風、まあ風自体もそんな出えへんけど、やっぱイージスとか最近のパサキの緑とか。イージス強いか。イージス強いよ。イージスリーダーにしてファティマとかをサブに入れたら、あのレート率上がるから、あ結構強い。じゃあ欲しいな。レート上がるのは結構強い。よし、ワンフロメクリア。まずファティマやったね。これタイムアタックにあんま向いてないというか、コンボ数が多いからさ、時間かかるというか。あーなるほど、コンボで攻めるタイプのファティマだね。こういうわお、わお、罠が意外と多いからね。SC 回復もできたと、よかった。あでもいるかもな、ここな。マジでここはもう空腹とワープがもうええゲッツや。ワープもな、結構。おお、こんな感じでな。ああ、よかった。ああ、毒もかい。行く。トラップの3拍子。お、いいぐらいやね。さあ、結構、こう、端っこ端っこでハテナがあると結構きついな。ああ、わかる。ハテナ、バネか、耐えてる。そうやな。3枚やと。
全体攻撃。おっしゃ、ナイス。マジか、これは嫌やな。まあ、ファティマで扉の木見たことないな、そういうのが。ファティマはね、リバゲのネタでも記念すべき最初のフェス、最初の一体ね。最初に取ったのはギルアサか、ミッチー最初にギルアサかな、通常確率だと思う。難しいな、難しいな。今じゃなくて再生待ちやん。そうやな。ファティマもストーリー上は結構動いてるっぽいから、そろそろ、まあそろそろっていうかね、あ、来たよ、もちもち動きあるんじゃないかなっていう感じ。来たよ、勝負くこのバカ結構いいよな、それ。まあそれも終わりを始めよう。あ、そっか、ランダムブレイクあったやんか、忘れてた。そう、やばいな、食らわないよな、回復を大事にしないと。結構大事。これはとりあえずコンボ層が稼がんと。あと炎来たら最悪やからな、こっちは。おぉ、来てくれ。あ、さあ、闇の翼いけ。あ、まだか、全部攻撃されるって。光の翼の攻撃まで来たらちょっとビビるよね。うん、そうやね。全員全部がネクスト1やったらもうやばいからね。ここやる。自己シュープの服の方がまだ嬉しいけどな。攻撃されるよ。そうそう。怖えもん、マジで。確かにな、意外と火力持ってるよな、あいつな。そう。4万で普通アプリやん。ただ耐久はそんなに強い。お、一緒ぐらいかな今。そうやな。こっちはもうコンボ数で攻めるしかない。めっちゃコンボしてんな。よいしょ。おお、すげえ。さあどうだ、さあ半分は削ったか。じゃあ半分以降いくとね、属性攻撃が来るんでね、ランダムで。これがきつい。さあ、やばい、ちょっとでも数ためんとあかんな。攻めたいけどブーストねえな。おっしゃ、一気に行くぞ俺は。いけ、このままいけ、倒せ倒せ、おっしゃい
あそっちの方が火力あるな。いやここから運やで。ここから運やからね。属性一発積もったらやばいな。これはいい。え、いよいよなしでしょ。マジで最初からやり直しじゃない。うざやけど。いいでしょ。俺もうすでに婚してるから。嘘やろ。全員に一気にやられてしまった攻撃。そうやん、そうなしでしょ。いやいや、お前今やったんやろ。コンティニューなしちゃうやんけ。俺も進化前行けないかな。積もんだよ、積もんだよ。おー風。あーも俺も一発積もる可能性あるからな。ここね、させるしかない。あっ通常で耐えれないみたいな。風来い、風。ごめん、これ俺アーサー最初の。ノーノーコンティニュー。4コンまでノーコン。風は余裕。あ、水かよかった。いいね、ピアちゃんがいいカウンターを見てるよ。あー回復戦で怖いな。えぐ、来なかったっていうかできなかった。水水水をください、水をください、水。いやーいやーやおう。何個目？3。そう、あよかった。やばい、そこで何個を重ねるか。いやーやなー。強化、強化パターン来た。で、クリでない。クソやろ。そう、回復が来ねえ。4個まではノーコンや。携帯の滑り度が悪すぎる今。風来ねえ。いやいやいや、どうしたのかな。え、これご褒美、ご褒美来ちゃう。それは無理だ。体力減れへんやんけ。よく行ったか。まだちょっと無理、無理やって。どうしよう、もう。あ、いい服なぜ来ない。くそ。美しきこの世界で、もう負けしょ。こういう時に来るんかよ。うそー、絶対無理やし。悪魔とかも絶対使うもん。やっと超えた。何を、やで、焼かれた扉のドアープです。でも結構進んでるやん。俺無理やんけこれ。時間かけるだけ無駄じゃねえか。チップが火がこう、火がこう。
あ、やってもうた。やめろやめろ。一撃ねえ、これはやめろって全部一撃やんけやばいやん。ちょ、マジあーと一撃やりたかったな。待って、ちょ一撃やって全部倒して、もう倒して、もうやだやだうわ、絶望の人いやいや、やめてくれチップが減るやんけ、ゴリゴリとちょ、だって一撃やねん、もうあれ意味わからなすぎやろ。おっしゃ、突破したかな、これで突破いいえ、突破倒しました。じゃあ俺もこれ以上コンティニューして意味ないやんけ、これできるだけ濃厚で倒す。できるだけ濃厚ってどういうこと？こっから濃厚。どういうこと？できるだけ濃厚で倒す。できるだけ濃厚で倒す。一撃です。おお！耐える。耐える。おお。回復しつつ。おお！ちょっと風来ないのやめろやマジで。もうエンハス消えるやんけ。うん、あー間に合わなかった。死んでまう死んでまう死んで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 まう。流水もうやめとこう。くそー回復勝ったね。いや、これはまたひどい戦いやな。朝以来やな。朝以来やね。これは。なんて種族、種族じゃないわ。ファティマダメやって。くそー、何に使われてやんの。じゃあ友情使われて。あ、かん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 。あれ？だって今はそんな欲しいやつが。人間、人間。マジか。人間って何があんの？人間のもの持ってないの？ね、アインは持ってる。持ってる。ツバイ持ってる。ドライ持ってる。ゼックス持ってる。マジで？レディ持ってるな。持ってる。ショックメを持ってるやろ？うん。ガレス。フューン持ってる。全部持ってるやんじゃあニセコイ引きます。え、これで緑とかね、全部出たらえぐいぞ。ニセコイスクラッチ引きます。今までの黒何やったんやみたいな。左下分かってるよシャルルちゃん来た。ひどい戦いでした。しゃー、じゃあこれで、扉の君のタイムアタック終わりたいと思います。はい、お疲れさんです。お疲れ様です。疲れた。